あれ、マッツン、さっき渡したでしょ、マッツンの分のオートショットが。ちょっと、おお、はい、行きましょう行きましょう、行きようよ、せーの、ふい、行くぞ。あ、いいじゃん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 。兄弟か。からですね、こっちは、あ、いやまずいね。あ、ここもからだわ。最後ここまで来たらもうアイテムどこに、おお、あ、またいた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 。あー、次は、あー、セメントミキサー、あー、入ってないね中身。は、たけし、うわー、おーい、ブーさん、やばいでしょ。あ、ちょっと、しげちゃんも何言うてき、あー、嘘だろ、マジで、ブーさん、ちょっと落ち着いて、ちょっとマジで痛い、ちょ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 、熱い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 、ちょっと誰か水持ってない、ねえねえ、水、私水持ってないですよ、ちょっともう、ほれほれほれ、ちょっとなんでみんな水持ってるの、ちょっとちょ、なんでそんな冷静なの、みんな、ちょっと待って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 、水、誰？ちょっと待って、プーさん全然黄色くないやん。ちょっとそれでも素顔は非公開なんだ。ちょっと待ってさ、だからさ、たけしもたけしでさ、何？え？ウーリンにどさくさに紛れて着させられた。いやいやいや、着させられたって、来たのはあなたです。いやだからプーさん、もうみんなさ、ちょっと待って、ちょっと、あ、もうさ、スイカちゃん鬼の形相なんで、マジで般若みたいな顔してると、ちゃ、痛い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 、めちゃくちゃ怒っとるやないかい、めっちゃ怒っとるやないかい。プーさんも落ち着いて、みんなね、落ち着いて落ち着いてて、もうプーさんとスイカちゃんマジで怒ってんだけどさ、ちょ、ない、ない、ちょ、地面殴らないの、ブラジルの皆さんこんにちはじゃないんだからさ、ちょ、だからさ、もうさ、今回の敵はね、強敵だから、ちょっと事前準備しっかりしていこう。やっぱロケラン僕ら持ってなかったしね、うん、でしかもちょっとただね、上手だわ、ちょっとガチ勢っぽいわ敵もね。ちょっとしっかりリサーチして、ちょ、私あの張り付いてくるんで、ちょ、みんなあの役割分担しよう、私張り付きますんで、ちょ、みんなはちょっとロケランの弾作ってもらって、素材集めとかしてね、うん、ちょっと分担していこう、分担。よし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 、おはようございます、夜中です、今、まだ現場戻ってきたから、こっからがまずは敵のね、状況を確認しないといけないですからね。相手はね、ちょっと出入り口他にもあるのかな、かなりの手だれなんで慎重に行きたいんですけど、まあ言うてももうすぐ朝なんで大丈夫か、この辺、あ、ここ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 、あー、早っ、もうドア復旧してますね。あー、でもドアを復旧してるってことは、引き続きここの拠点捨てたわけじゃなさそうですね。やっぱメイン拠点か、あれだな、サブ拠かどっちかっすね。てか、ちょっと待って、この木とか使えないかな、このモシャモシャ使っていけるか、ちょっとここに、あー、いけそうですね。この葉っぱをカモフラにしてフレームブロックで垂直飛びすれば、高いところがなくてもですよ。あー、ちょっとここはけてるな。あー、でもこっち側からは見えるけど、敵側からはカモフラなってるでしょ、これ。なってるでしょ、なってるでしょ、もうちょい上だな。ここ上がって、上がって、どうだ、どこだ、どっち側だ、これ。ちょっと、葉っぱが多すぎて、葉っぱが多すぎて分かんない。あー、いいんじゃない、ほら、ちょっと高すぎるな。もうちょっと、あー、ほら、ここでしょ、こんぐらいでしょ。あー、ちょっと生い茂りすぎか、もう一段。これ、どう、あ、おお、いいんじゃない、この高さいいな。ここにちょっと4マスぐらい上を広げて補強してだね。で、ベッドとキャンプファイヤーとチェスト置いて監視塔だよ、ここ、監視塔作ろう。よし、できたぞ。じゃあ、ここ多分ここら辺なんですよ、おそらく扉のところが、出入り口が。ここでひたすらいつものね、待機します。ね、正直めちゃくちゃ眠いんですけど、もう寝ないですから今回は。もうね、今回はもうね、スイカちゃんとプーさんの怒りがマックスだし、私がこれで寝られないし、しかもですよ、毎回編集するときに録画し終わってから編集するタイミングに気づくんですけど、私あのお風呂に行ってるときとかが一番ね、動きがあるんですよ。でそれで毎回視聴者さんにね、コメントでね、ツッコミいただいてますけれども、で今回はもう決めたんです。もう風呂ともう寝ることはしないと、もう心に強く決めたんで、もうひたすらね、私はこの画面をね、画面しながらぼーっとしつつね、待ち続け、
ともね、お風呂でそんなにね、ふさおさん長い時間長風呂してるけどいつもどこ洗うんだみたいなこと言われますけど、いやね、これがね、私の、ちょっと待って、出てきた、2人か、あ、白いやつと赤いやつ、あの白いやつってさ、あれスイカちゃんにロケット撃ったやつじゃない、白いやつと赤いやつか、よしよしよし、とりあえず2人は出ましたね、オッケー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 、多分おそらく4人チームなんじゃないかなっていう、まあ僕らはね、僕らの予想では4人チームなんじゃないかっていう話にはなってます今のところ。いやまだわかんないですけどね、何人全部いるか、ちょっととりあえず全体が何人いるかをしっかり把握したいと思います。結局ここの拠点もサブ拠なのかメイン拠点なのかがわかんない状態。あ、来た、なんかすごい蛍光緑みたいな髪型のやつがいる。ほら頭のところがさ、すごい蛍光塗料みたいな、あー白赤黄緑、オッケーオッケー、カラーバリエーションはオッケーだ、オッケーオッケー、3人いるな、2人戻ってきて1人出かけたぞ、おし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 、まだホットタイムだなこいつらの、オッケーオッケー。暗い時間に出かけてるってことはそれなりの実力はあるってことですよね。大抵出かけたりとか帰ってきたりとか、まあ拠点の出入りって明るい時間帯にするんですよね。まあ夜はゾンビ走ったりするじゃないですか。いやだからね、なかなかの手だれ、ひょっとしたら荷物運び出してるのかなとは思うんですけど、あの向こう側にこう荷物を、山の向こう側に行くこともあれば、こっち側、私側に降りてくることもあったんですよ。いやね、結構活発にまだ動いてますね。さすがに眠くなってきたけど、これでずっと喋り続けてないとこれ寝ちゃうな。この一人でさ、こうゲームを収録してる、いつもね PC がある部屋があるんですよ。ここでね、夜のような私はね、一人でなあれあれ、うん、ちょっと待って、プーさん、ダメだってプーさん、ブーシー聞こえてるんでしょ私のね、えプーさんダメだって、私ここで張ってるんだからさ、意味ないじゃん張り込みが。いや倒したい気持ちは分かるんだけど、ねプーさん、ちょっとプーさん、ちょっとあのさ、さっきあの敵をしろってね、敵をちょっと分析してから攻めないとダメって言ったばっかり。プーさんちゃんと帰った、帰るんだよ、もう来ちゃダメだからね。おお、来た、あ、赤いやつだ、赤いやつ来た、赤、白、赤、緑の赤のやつが来たな。あ、は？ちょ、え？やられた、誰かに撃たれたぞ、マジか、え？別パ？どういうこと？あ、いや、だからプーさん、これ敵バレちゃったから、もうこれ完全にやっつけたらさ、もう意味ないじゃん今年の張り込み。どうしても倒したかった？いや違うから。え？バイクちゃんとカバンに一回しまってくださいよ。そのまま乗ったままだと GPS でバレちゃうから、一回降りてカバンしまってせめて持って帰ってくださいね。じゃあもうさ、でも敵の動き的に、どっかに拠点、どっか別に拠点があって、そこに荷物を運び出してる。嘘でしょ。スイカちゃん、もうダメだって来たら、ね、怒ってるの分かるからね、ムカついてるんでしょ、やられて怒るの分かるから、もう帰って、私ここで見張ってるって言ってんじゃないですか。来ちゃダメだからね、スイカちゃん、分かった。あ、来ましたね。あー、黄緑のやつだな、黄緑のやつと赤いやつだな、はいはい、来ました、2人来た、はっ、スイカちゃん、あ、プーさん、ちょっと待って、何してんの、違う、スイカちゃんの、うん、バトルスーツかっこいいって、そういうことじゃねえんだよ。なんでそのスイカちゃんの格好、そもそもなんでそのでかいアイアンマンみたいな、なんかさ、何本気モードだって、知らねえよ。
あんだけだからさ、言ったじゃん、プーさんも言ったでしょ、アスイカちゃんも、私がここで見張ってるからね、あなたたち悔しいのわかるけど、そ個人戦でね、そのね、自分のね、恨みを晴らしてもらったって、ぴょんぴょんやったやったじゃねえよ、だからね、やったやったやったじゃん、もうこれ完全に敵にバレてっから、え、もう帰んなさい、あんたたち。だからさ、でもさ、何回言いました？あのね、敵の数とかね、名前とか確認しないといけないっていう私にはね、ってあるんだけど、何それ、え、バトルモードだって知らねえよ、うっすみたいな、うっす、うっすみたいな、だからさ、違う、おい、クマ出かけるな、出かけるな、バイクいたな、はい、バイクいた、あー、来るね、こっち来るね、ちょっと追いかけるか、今回はちょっと追いかけよう、ちょっと結構ね、さっきからちょっとバイク、オッケー、ちょっと急げ、ほらほら、ちょっと早くバイクのライト消して、追いかけよう、あ、どこいた、ちょ、これもあの誘導かもしれないですけど、わかんないです、もうわかんないけど、いた、まあ、いるわ、走ってますね、登って道、あ、そう、道なのか、わかんねえな、いやー、これ誘導かな、またなんか、まあ、おびき寄せられる感じ、いや、でももう昨日から1日経ったし、絶対あー、明かりついてますね、あー、向こう行ってますね、よし、どこまで行くんだ、ちょっと追いかけようか、ちょっと追いかけましょうか、ちゃんとしっかりね、これめっちゃ難しいな、距離を縮めずに離されないように、もう今グラフィックギリギリなんですよ、あっちが、あー、ちょっと見えますか皆さん、次ちっちゃいんですけど、いるは追いかけれてはいるんですよね、ほら、いた、出たり入ったり、おー、ちょい、なんかあるぜ、どういった敵、ここ行ったか、なんこれ、おお、ちょっと待って、もうちょっと近づこう、うわー、すげえのあるよ、え、デフォルトじゃないよね、バイクしまって、ちょっとこっからは歩きで行こう、歩きで登って、ちょっと音聞こえちゃうもんね、バイクオーナーと、もう近いでしょ、ここの崖を登った、あるなんかいます、おちょっと待って、かがんで、うわー、これちょっとバレるかな、どう、おー、なんじゃこりゃー、 You and I, nobody else. That's how we do it.